まゆかの教えてあげる。 G1 シーズンも終わり、今週から夏競馬。舞台が変わっても熱いレースはいっぱい。競馬コンパスはたくさんの項目からあなたの好きな要素を選んで、世界に一つだけの予想ができるんです。今週は G3 ラジオ日経賞、元気いっぱい3歳馬たちのレースです。そしてこのレースは競走馬の上がり3ハンドのタイムを重要視してデータ予想してみます。今週はこの馬に決めた。本命は7枠13番ピオネロになりました。写真を見てみると締まった馬体で毛づやも良く、気配は前走以上です。そして対抗は6枠11番ラリングクライ、3番手は4枠7番湘南わだち、4番手は2枠4番クラリティシティという予想結果になりました。ということで、まゆかのラジオ日経賞の予想結果は、本命7枠13番ピオネロとなりました。デビュー以来堅実な競馬をしているこの馬、ここを勝って秋に向けて視界良好といきたいです。そしてこの競馬コンパス、パソコンソフトに加え、こちらスマートフォンでも使えるんです。これでいつでもどこでも自分ならではのデータ予想ができるようになりました。登録はとっても簡単。ご覧の電話番号にかけるだけで OK。 あなたもデータを駆使した自分のオリジナル予想をしてみてはいかがですか。以上、まゆかの教えてあげるでした。